花火だ。はい、ありがとうございます。こちらの方がステーキソースとかソースになります。ご自由にお使いください。ありがとうございます。まずこのまま取っていただいて、はい、すごい。憧れのシュラスコを。シュラスコ。はい。そうですね。はい。あ、すみません、ありがとうございます。はい。ありがとうございます。すごいゴージャスです。これドレッシング。ドレッシングです。最近ね、野菜もね、ちゃんと食べなきゃなので、野菜も食べます。家で使って、先月からやめない。自分のことではないから解決してあげたらいいよ。おいしい？今日はめじこは野菜中心で。いいと思う。ね、ご飯抜き。いただきます。サイドメニューもすごく美味しい。これが。しらすさっき切ってくれたとこあったんで、また動画送りましょうか。そうなんですね。はい、じゃあ送ります。あ、これ。撮ってますよ。一応シュラスコの方はこちらで以上になりますので、ありがとうございます。ビュッフェの方を楽しみください。ありがとうございます。美味しい。わかんない。あ、どうぞ。こっちを撮って。じゃあ、これともちゃん、取ろうか。はい、たぬきさん。はい、いただきます。よく食べますね。よく食べるね。外めちこがいつもね、っていう爆食猛者。岐阜県岐阜市玉宮、名鉄岐阜駅から徒歩 4,5 分のところにある、しらすこビュッフェのお店、チャンネル登録高評価よろしくお願いします。めちこはこちらしらすこにハマってます。健康のことを考えてね、野菜もしっかり食べますね。これ骨付きのところどうぞ。骨付き？あ、ともちゃんがね。で、これがパイパイだね。いろいろあるね。初めてです。ちょっとこれで持つと落とす可能性があるのでね。いただきます。美
美味しい？生活がこうなっちゃうからよく食べますね。しっかり食べてね。金華さんじゃなかった金華さん金華さん。金華合ってたんですか？こちらのこのお店の名前は金華さんです。たまに墓穴を掘ります。いただきます。ハム？います美味しい。いただきます。何？美味しいです。はい、なんかです。取ろうか。はい甘い。美味しいね。ビールも飲み放題です。これ飲んじゃったけど、甘おミルアマオミルクね、これ。ク。そう、これ美味しい。で、アルコールもね、ビール飲み放題です。でね、このパイナップルが大好き。パイナップルね。本当美味しい。ね、美味しい。で、これポテト、本当カリカリ。美味しいね。ねいただきます。硬いですね。私、筋トレするんで、それを目標にして、やってましたよ。ピザとビール合います。ガバーミルクを頼みました。カウンターオーダー制でこちら頼めます。でみちこが今ね頼んだのがこれ何？チーズナチョス？あ、そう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 。はい、豪快に食べていきたいと思います。はい。相変わらずみちこチーズ好きだね。大好き。こちらねガバーミルクいただきます。すっきりと滑らかですごい飲みやすいです。あ、美味しい。じゃあいただきます。あ、これな。いいよな、箸。失礼します。こちら甘みミルクになります。ありがとうございます。いただきます。ウォーターミルクってどこで？これじゃあ作ってくれる？作ってくれるの？うん。全部みんな作ってくれる？嘘。うん。なんかあれみたいだよね。オールインクルーシブみたいな。本当。うん。コーラも作ってくれるかな。いやコーラは自分でコーク杯だったら作ってくれるけど。はい、こちらサプライズブーケです。すごいです。豪華です。ハッピーバースデー。どうせもうバリバリバイトしながら1時間もっと働きたいというのがあったんですよね。お金ない。いいただきます。それはそれで大変ですね。食べれる？わからん。どう？間違えた。食べれない？はい、引っかかりました。いただきます。ってこうやって見ますね。あ、もう食べちゃった。うん、これだけで食べてます。はい、これね、みちこがね、糖尿の先生からちゃんとね食べなさいっていうサプライズです。ありがたく食べてください。美味しい？はい、喜んでって。はい、喜んで。ミックスナッツを食べます。変わった名前でね、オペレーター。
ただいまオペレーターとお使いしてますので、そのまましばらくお待ちください。何それ。よく言うじゃん。あたみちこちゃん、もしもしって言って、はい。もしもし。亀よ、亀さんよ。サングリアの赤飲みます。これが額縁ケーキです。そうですね、こちら額縁ケーキ。すごい。ありがとうございます。おお、すごい。あ、あるかも。あ、もうちょっと。音つけますか。いいですか。あ、かしこまりました。やるんかい、あんた。ダメな。花火がちょっとびっくりしちゃって今。びっくりしますよね。すごい。っていうかすごくない？すごいよ、これ。なんか鳥肌も立った。すごい。バチバチしてますね、これ。花火だ。すごい。花見た。花火。花見た。うわ、すごい。これ。あ、本当だ。飛んだね。うん。ロケットみたいに飛んだ。わ、すごいね。これはもうついてるやつです。あ、へえ、いいよ。食べて。多分さ、お腹いっぱいになる前にいいかな。ほらね、この人ね、食べたいものをね、食べたいから逆に先にねケーキを食べちゃわないとみたいなおね。腹いっぱいになっちゃうかな。みちこ頭がいっぱいになるといいんだけどうね。るさい。もう頭がいっぱいだよ。何も考えてない。どうやってケーキを取り入れる？ごめんなさい。ここもある。すごい。夢を信じて時をかける希望を手にして明日の世界へ